この土日はまた嵐になりそうです。今週水曜日との違いは雨の降り方が激しく量が多くなることです。明日土曜日になると低気圧が発達しながら日本海へと進んできます。南からは非常に湿った空気が流れ込んで雨の降り方が激しくなりそうなんです。明日土曜日の朝9時、九州では雨が降り出す予想で、土砂災害のあった大分県でも昼前から雨が予想されています。大きな地震のあった島根県でも土曜日の昼前から雨となりそうで、いずれもまとまった量になりそうですから気をつけてください。最新の週間予報です。土日は雨のところが多くて風も強まります。九州や四国の高知、近畿では和歌山で大雨となる心配があります。東日本、北日本です。こちらも雨風ともに強まりそうです。特に日曜日、静岡など東海地方では雨が激しく降りそうです。北海道の東部、内陸では雪が降って沿岸では風が強まるでしょう。せっかくの週末ですが、気象情報をよく確認してください。